にちは。今日はようこそ夢と魔法の王国東京ディズニーランドにお越しくださいました。この時間は私たち東京ディズニーランドバンドの演奏でどうぞお楽しみください。
でございます。さて、ここまで短い時間でしたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。それでは最後にディズニーハーモニー・イン・カラーに使われている曲を何曲かメドレーにしてお送りいたします。この後も夢と魔法の王国東京ディズニーランドでマジカルな一日をどうぞお過ごしください。それでは皆さん、いってらっしゃい。